キャンプ大好きトライバルナラです。こんにちは。ご視聴の方いつもありがとうございます。で、今回は現行の JB74 ジムニーにインチアップサイズの東洋オープンカントリー RT の2157016、そしてホイールがアピオさんのワイルドボア SR というホイールで、サイズが16の 5.5J、オフセットがプラマイゼロのホイールをですね、今回ヘデトタンベダノが皆さんにお見せしたいと思います。どうで、車の方に来ました。今回ですね、取り付けする前の、標準サイズなんですけど、タイヤサイズが1958015のホイールがですね、15の 5.5J、 オフセットがプラス5のタイヤを外しまして、それでこちらの、東洋さんのオープンカントリー RT の2157016ですね。で、ホイールがアピオさんのワイルドボア SR を装着の方していきたいと思います。装着の方終わりました。これから右左に左右に切った時の、前後のバンパーとフェンダーライナーの干渉がないのか、あとはフェンダーからのタイヤの出具合のサイズどれぐらいまだ余裕あっているのか、その辺を確認してみたいと思います。それではまず出具合の方ですね、前後の方を測ってみたいと思います。中央フェンダーからで約1センチの余裕がありますね。じゃあ次後ろ行きたいと思います。後ろもほぼ1センチ同じですね。出具合約1センチの余裕があります。そしたら次、ハンドル切って、干渉物のクリアランスをこれから見てみたいと思います。じゃあ次、まず右の方にステアリングの方を切ってみたいと思います。ちょうど切った時、このガニッシュのベロの部分が約1センチあるかないかぐらいのクリアランスですので、これちょっとリベット止めになってましたんで外すことも可能なので、これ外すとだいぶクリアランスの方は大きいかと思います。そしたら今度反対、左のクリアランスはですね比較的大きいので全然心配する必要ないかと思います。今測定した結果で、トータルで考えるとこのサイズが一番バランス的にいいのかなと思います。ギリギリタイヤも外側に攻めてるし、タイヤサイズもですね標準の約2センチちょいぐらい外径大きくなってるんで、最低地上高も約1センチちょいぐらい車高の方が上がってます。で、このインチアップサイズなんですけど、タイヤの大きくするメリットっていうのも当然ありまして、例えば凹凸に対してのタイヤの乗り越え性能というのが、タイヤの外径が小さい時よりも大きい時の方が乗り越え性能が高いんですよ。高くなるのでちょっとした段差とかでも、衝撃の方がですね非常に少なくなって、乗り心地もですね実は良くなります。なのであとは好みでいろんなタイヤサイズありますが、今回の実験で言いますと、この2157016っていうサイズと、ホイールサイズが16の 5.5J のプラスマイナス0のオフセットのホイールの関係性が非常にいいんじゃないかと
思います。皆さんもこういうかこの動画を見てですね、参考にいろいろ試してみてください。ご視聴ありがとうございました。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。Bop, boop, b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 op.